山梨県の山中湖畔では紅葉が見ごろを迎えています。富士山を望む山中湖畔の公園では、もみじやかえでをはじめ、木々の8割から9割が赤や黄色になりました。山中湖村によりますと、今年は寒暖の差が大きく、色づきも良いということです。いわゆる入国の水際緩和を受けて、去年はほとんどいなかった外国人観光客も増え、 特にアジア方面からが目立っているということです。